1番機を先頭にして海上側に2番機、奥側に4番機、最後尾に3番機を位置させた体型です。翼と翼の間の距離は1メートルと狭く、パイロットには高度なテクニックが要求されます。ただいま通過した4機の T7 は海の上で体型を変化させ再度海上を見てから進入してまいります。しばらくの間お待ちください。体験で進入してまいります。2019において行った体型の縮小版です。富士山体型で飛行する4機の T7 は車輪を下げライトを点灯させて進入してまいります。少しだけ見えてますね。カメラをお持ちの方頑張って望遠レンズ引っ張って富士山と T7 を収めてください。
きまして4機の T7 によるエシュロン体系からのピッチアウトです。ちなみにこの降下が T7 の最後の通過となりますのでよくご覧ください。T7 が整然としたエシュロンフォーメーションで侵入してまいります。エシュロンフォーメーションとは着陸侵入時等に使用される編隊長を先頭に横に並んだ体系です。パイロットの高度な操縦テクニックとお互いの信頼関係がなければこのような密集した体系は作れません。ピッチアウトを開始しました。ピッチアウトとは、密集した体系から同じ時間間隔で1機ずつ反対方向に旋回することで、着陸のための航空機関の距離を確保するために行う軌道です。テンポよく旋回し、今回は日本平方向へ離脱していきます。T7 によるエシュロンフォーメーションからのピッチアウトでした。以上で航空自衛隊静浜基地所属の T7 4機による展示飛行を終了いたします。引き続き岐阜基地所属 F2、F15 による展示飛行をお楽しみください。